2001年にここの葛巻町の、協力を得て、発足しました。はじめはですね、そもそもなんでこうやって森と風の学校を作ろうかって吉谷が考えたのが、この廃校っていうのはつまりこう村町とかの結節点、人々がこう集ってはまた散っていって、でまた集まってっていう、その一つのポイントとなる場所の一つとしてすごい重要な場所だと彼も捉えていて、でそこを拠点にこう自然エネルギーだとか食とか農とか、その農的な暮らし、地に足のついたそういうエコロジカルな暮らしっていうのを子供や大人も交えて一緒に作っていきたいっていう思いがあったんだそうですね。そう、山猫ブルートレインとも私たちは呼んでいて、これにすごいこう惹かれたと言ってます。これがもうかなり のここの場所を使っていこうっていう決断に至ったポイントとなるものなんですけど、でこれの車掌車っていうのが昔図書室としても使われていたそうなんですよね。で彼が、吉成がここを訪れた時にもまだその図書室として使われていたというか、きちんとこう村の人たちが手入れをして掃除をして大切に扱われていたと。でそれを彼が見た時に、もう廃校とはなっているけれども、こうやって村の人たちがちょこちょこ来ては手入れをして、思いをちゃんとこう馳せながらこう手入れをしている、扱っているっていう姿、思いに共感して、ここならやっていけるぞという思いがあったそうなんですよね。とこのパンフレットにも書いてあるんですけど、自然エネルギーとかそれから循環型の生活っていうものをこう楽しみながら学んでいくっていうのをテーマとしています。でその対象というのはもちろん子どもだけに限らず、大人それから地域の人たち、日本各地もう誰でも彼でも、だけれどやっぱりメインは子どもたちに焦点を合わせていますね。で森と風の学校で今、毎月絵本の森っていうイベントをやってたんですよ。でその絵本の森っていうのが、こう吉成がここではおんちゃんって呼ばれてるんですけど、子どもたちに絵本を持って子どもたちと一緒に森の中に入って、切り株の枝とかに子どもたちが座って、で森の中で絵本を読んで、で絵本の中に出てくるスイーツなんかをみんなで手作りして食べて、でたくさん遊ぶっていうイベントを毎月やってるんですよね。そうで、それの一つの集大成というか大きなイベントの一つとして一番大きかったんですけど、去年絵本フェスティバルっていう大きなイベントを行いました。でこれはただこう絵本のお祭りっていうんじゃなくって、東日本大震災支援プロジェクトの一環として助成金も受けてやったんですね。でこの絵本フェスティバルっていうのを私が吉成と一緒に担当しましてやったんですけど、そこの目の前の校庭に絵本を100冊わーって並べて、でやってきた親子さんにこう好きな絵本とか思い入れのある絵本なんかを選んでもらって、でシールなんか貼って投票してもらうんですね。で最後の方にその吉成おんちゃんがインタビュー形式で投票結果を見ていく、発表していくっていうのもありました。それから森の音楽会っていう、ショピンって分かります？ちょうどその関西ではこの CM やってたかわからないけど、 3.11 の後に AC の広告の CM で、なんだっけ、ポポポポーンっていうCM、 ショピンっていうアーティストの方たちだったんですけど、そのボーカルのののほさんっていう人と、あと小田康生さんっていう人が来てくださって、で森の中で音楽会を開いたんです。で その時の様子がこんな感じ。これすごい素敵だったんですよ。このフェスティバルは9月中旬に行ったんですけど、一応関東では9月っていうと秋なんですけど、この日は本当もう真夏日というぐらいすごい気持ちのいい天気で、結構暑かったんですよね。だけどこのさっきの森の音楽会っていうのは、森の中の春ニレの木、大きな木があって、その木陰の周りをぐるりとこう囲む回路をステージとしてやったんですけど、この木陰から降り注ぐこう木漏れ日というか、
あと風なんかもすっごく気持ちがよくって、でこのショピンさんたちのこの歌声がすっごくその場に溶け合って気持ちよかったんですよね。春夏秋冬と季節ごとにもいろんなこうキャンプをやってます。で去年1年間面白かったのが子ども自由ラジオっていうラジオを作ったんですね。全てこう脚本全部こう子どもたちだけで考えた中身を作って発信したんですね。でこうインターネットを介して世界各地で見れるようなものなんですけど、もう SF 小説ありお笑いあり CM あり音楽あり劇あり、もう本当にこう子どもそれぞれに面白い内容が散りばめられててすごく面白かったですね。私はこれまで大学時代を含めてずっと国際協力っていう分野にすごく興味があったんですね。なので東南アジアだとかそういうアジアを中心としてよくボランティアに行ったりとか、いつもこう遠く日本の外ばっかりを見ていたんです。で実際にこの森と風の学校に来る前も南米のボリビアっていう国で青年海外協力隊とか日本大使館で働いたりだとかずっとこう海外にいたんですけども、去年のその 3.11 の時に、その時はちょうど日本にまだいたんですけど、あの時にパッと電気がなくなって水を買おうにもお店には並んでいなくって、で見渡してみたら何一つこう私自身の生活を自分では作っていけてないっていうことに気づかされたんですよね。と水もない電気もない食べ物もない、もしこれから 3.11 のような大きなまた大地震とか原発事故が起きたらどんな風になっていくんだろうっていうのをこう身をもって知ったことがきっかけで、これまで外ばかり見ていたんだけれども改めてこう土を触れられる生活、身の丈に合った生活っていうのを私自らの心と体で体験していきたい、学んでいきたいっていうのがきっかけでした。はい、そうですね。初めはそのよくね世間ではサステナビリティとかその日本語訳の持続可能なって言ってますけど、そういうテーマを学びに本当は大学院を考えていたんですね。けれども院に行ってそういうのを学んで頭でっかちになるっていうのだけは嫌だなって思って、だったらどこでこう身をもって学んでいけるかなと探していた時に、ちょうど 5,6 年前に友人がここで実際職員として働いていて、でこうふとした時にそれを思い出してインターネットで探したらちょうど研修生を募集していたんですね。でその時次のその行き先を考えていた時、私まだ南米ボリビアにいたので、どうにもこうにも面接できない、どうしようかなっていうふうにちょっと問い合わせをしたんです、森と風の学校に。そしたらここの代表の吉成さんがスカイプで面接を、はい、対応してくださることになって、時差13時間を経て、はい、日本時間朝の9時だったかな、でボリビア夜の10時でスカイプ面接をして、で受け入れてくださることになりました。持続可能な暮らしがどうとか能的な暮らしとか地に 足がついた暮らしの大切さ、やっていこうっていうきっかけなかなかつかみにくいと思うんですよね。そうだからその一昨年の 3.11 とか原発事故っていうのは本当に最悪な事態ではあったけれども、プラスの観点で見ていけば、視点で見ればすごくこれからの未来というか将来に向けての大きなこう、ね、節目というかきっかけ作りだったのではないかなと思います。現に私もそこをきっかけとしてここにいますし、うん、どうしても五感が働くというか、ねえ、なんか五感を働かせてなんかワクワクするようなことがいっぱいあるじゃないですか、森の中って。例えばこの雪だって見てても気持ちいいし、真っ白だ、素敵だなっても思うし、感触はどうなんだろうとか、冷たさとか味はどうなんだろうとかねえ、なんか木の皮だってそうだと思うんですよね。
そう、同じ木のようには見えるけど実は全部種類違って、肌触りとか香りとか、食べたことないけど味も違うかもしれないし、なんかとにかくそういうもう五感をフルに働かせて、なんかこうワクワクするようなものがいっぱい散らばってるのが森だと思うんですよ。そういうのがこう子供たちのこうなんだろうな、素敵な大人になる何かきっかけっていうか、ステップの一つとして働きかけていくんじゃないかなって思うんですよね。ですね。やっぱりなんか生活をしながら、本当にあの仕事と生活が一体の場所ですけど、もう生活の中でその自然エネルギーの利用とか持続可能な生活っていうのができるっていうのはやっぱり大きかったですね。薪割りとかをして生活するのもすごい、その苦労もよくわかるし、本当になんか言葉だけじゃない自分の体験としてそれが得ることができるっていうのが大きいっていうのがありますね。あとやっぱりここに来る子どもたちといろんなキャンプとかワークショップを通じて、すごく想像力を大人も子どもと一緒に膨らませながら、何かみんなで想像して新しいものを作っていくっていうことができるのが、それがすごいかけがえのない経験だと思いますね。世帯が11世帯で、携帯の電波も届かなくて、新聞配達も毎日は来なくて、翌日配達郵便で来るんですよね。で、僻地って呼ばれる場所で、それも五級僻地って言われる場所なんですよ。北東北一番不便な場所って言われる、そのただこの森と風の学校の魅力っていうのは、私は一つ挙げるとしたら、このなんていうんですかね、その自然エネルギーとか循環型の生活づくりっていうのを、こういろんなたくさんの人たちのアイデアだとか、こう思いを一緒に作り上げられていく場所だっていうことなんですよね。年間だいたい6000人ぐらい人が訪れるんですけど、やっぱりこんな僻地でもそんだけ人が来るっていう、それだけの魅力というか、何か引き寄せるものがあるからだと思うんですよ。で、それと同時に思うのは、やっぱりみんなどこかで今までの暮らしじゃダメなんだろうなっていう、昔私が一昨年抱いていたような思いを抱いている人がやっぱり少しずつ増えているんだろうなっていうのもあると思うんですよね。そうじゃなかったらこんなね不便なとこまで来ないと思うし、私今までいろんな海外結構行ったんですよ、途上国含めて。それこそなんとか族とか先住民とかそういう村行ってて、いろんなこう、まあ、俗に言うカルチャーショック受けてきましたけど、この森と風の学校が一番カルチャーショック大きかったですね。自分の生まれ育った国で、しかも自分の生まれ故郷の岩手県で、こんなに今まで体感していた、体感っていうかこう生きてきた人生観ひっくり返るような生き方っていうか暮らし方があるんだっていうことに、そうねえ、全く今まで思ってもなかったような、こうなんだろう、生活のヒントっていうか知恵とか、そういうのがたくさん詰まってると思いますね。まずやりたいことは、もっと集落の人たちのお話をもっともっと聞きたくって、そう、森と風の学校でやってることって、多分もうほんと何十年も前からおじいちゃんおばあちゃん集落の人たちがやってることだと思うんですよね。そう、それを改めて私たちの今の生活に見合ったこうサイズでつなげていこうっていうところだと思うんですけど、そう、そこの原点というか、そのおじいちゃんおばあちゃんのお話をもっと聞きたいっていうのが今の私の日々の目標、やりたいことです。なんか今までなんか私ちょっとこう心にいろいろ問題というか、こうなんだろうな、大きなこうまあ鬱みたいな、そういうのを抱えた人がなぜか身近にいっぱいいたんですよ、友達とか。そういう人たちってね、うちにこもりやすいし、外と接する機会すごく少ないし、彼ら自身、彼女たち自身作りにくいところがあるじゃないですか。そういう人たちがこう
もっともっと気楽に集えて、で自分たちのこうなんだろうな、夢とかなんかそういうのを見つけられる場所を私が作れたらいいなと思ってて、でその一つがやっぱこういう土と触れられる暮らしだと思うんですよね。そうですね、やっぱり何かそうやって想像力を豊かにしていくっていうようなことをしていきたいなっていうのを思ったのと、それからやっぱりこういう持続可能な生活っていうのを、まあ、ここはこういう山奥の木の資源もたくさんある環境で送ることができますけど、じゃあこれを都市部ではこういった生活は送れないのかとか、そういったことにも挑戦してみたいっていう気持ちはすごくありますね。Thank you.